今からちょっとね、ちょっとしたチャレンジします。手をちょっとね、湿らせて冷やして、果たしてこのね、横綱まで上り詰めたね、この最強のボスメロンが果たしてプクやパンダのように手乗りになるのか試しましょうか。いきますね皆さん。メロンちゃん、クイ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 、メロン、クイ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 、あ、どこ行った？あ、橋の中入ってきやがった。あ、完全に隠れた。メロン、メロン、ごめんな、気安く触るなってことだな。そんなとこに、完全にガードの固まったとこに入ってく。あ、手前でチャーさんが優しそうな目で見とる。腹ペコかわいそうにっていう。チャーさん、じゃあチャーさん手乗ってくれる？ちょっと待って、優しい人見てね、チャーさんがね、腹ペコかわいそうにメロンにあんな態度取られてって。じゃあチャーさん手乗って、クッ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 ク、あれ、あれ、何、大人たちは冷たいな。なんなんあんたら。あ、茶ももうあれだ、もう餌終わった終わった、食ったわっつって、あ、木炭の裏に寝るか、ちょっと吐いてっちゃった。ああ、豆ちゃんだけは残ってくれた。豆ちゃん、豆ちゃん、マメちゃんありがとな。今日はあんまり食えんかったな、マメ太郎な。マメ太郎、ふふ、マメ太郎、マメ太郎も今日は手乗りやせん。マメ太郎今日はやっか、よしよしよし。マメ太郎はね、普段結構手乗りしてくれるんでね。あー、こっち見とら、餌欲しいんだ。カメラの位置的にはね、ちょっと目線分かりづらいかもしれませんけどね。これ今ね、僕の方に近づいてね、こんな手乗りどうでもいいから餌もっと持ってきてよっていう。ちょっと待って、まめたら手乗りでね、ちょっと傷ついたでね。空前はまだやっぱ餌欲しいみたいだな。でもなんか手乗りのどうのこうのやりだしたもん、ちょっと逃げようぜっつって。ああ、もう奥でひっそりと、おお、メロン出てきた、もう手乗りのイベント終わったっつって、もう船やめてね、なしでっつってね。ごめんごめんごめん、大人たちにはもうやらん。ああ、空豆も餌まだっつってきた。ああ、メロンも、実はメロンも餌欲しいんだよみたいなね。もうないよ、探していくわな。